皆さんこんにちは、なるほど天です。今日も暗号仕掛けの世界で遊んでいきます。さあ、お母さんに頼まれたものを買ってくるのを忘れてしまったと。お母様は怒りだし、キッチンに閉じ込められてしまったと。キッチン結構広いですけどね。目の前にはメモがと。思い出すまで出さないからねと。あなたの飲みそばこれ以下よと。ケムムムムと。ケムムム？無じゃないんですかね、これ。すでもない。なんか無が特徴的ですね、右側。無があれですか。4つあるから、ケム4、ケムシってことですか。ケムシかとは、なかなかですね。まあ、せめてですね、ダンゴロムシ何でしたっけ、これですか、ケムシちゃん。おー、結構変わったケムシちゃんですね。葉っぱに見えましたけど。さあ、答えはケムシですね。さあ、行きましょう。2問目。ケムシのぬいぐるみ、また。お母様大好きですね、このシリーズ。こんなメモがと。どういうことだろうと。鈴？これ何ですかね、ぶら下がってる鈴？それか何か洋服？でも下になんか出てますから、やっぱベルですかね。普通にベルを探しますか？あら、キッチンにあのポスター貼ってるんですね。さあ、では、前回でしたっけ？え？何ですかね、鈴もなければベルもないですね。ちょっともう一回見ますか。何ですかね、これ。ベルを鳴らす鈴、リンリン、リンリンちゃん。じゃあちょっとヒント見ますね。さあ、ヒント、これはベル。そして斜めになって、また斜めシリーズ。まさかの、シャと読むからシャベルですか、もう。いやー、斜め気づかないですね、斜めになってても。さあ、では3問目いきますか。シャベルにはこんなメモが貼り付いてましたと。 KB と、え、下にゴミ箱ですか、中に入れてるってことは。バスケットボール、 KB を中に入れると。ああ、輪の中、輪とすると、輪 KB、 輪ケビ、わけび、けびわ、けわび、指輪、わっか、わけびか、わけび、わけびか、なんですかね、それっぽいの、あれ、それっぽいの、じょうろ、じょうろ、違いますね、ちょっとヒント見ますね。ヒントは K と B が E にしてますということで、警備員ですか。あー、インっていう意味だったんですね。さあ、ではこちらと。さあ、正解ですね。警備員さんだったんですね。いやー、まあ、なるほど君も一時、自宅警備員とかですね、ついてましたけど、次行きましょう。ポスターの裏にはこんなメモと。み、なんとか、おう、ゆ、これはあんたが買い忘れたものよと。自分が買い忘れたものは一体何でしょうということで。味噌汁？違いますね。味噌。醤油。醤油。そう。ソース。何ですかね。さしすせそですか？調味料の。それが同じ黒いとこに同じワードが入るんじゃないかなと思うんですけど。みりんですかね、調味料っぽいの。塩、砂糖、砂糖も、味噌、砂糖ですか。さしすせそうだから多分。で、2番目が塩ってことですよね。で、一番最後味噌、醤油だからさしす、真ん中酢ですか。砂糖ですね。さあ、ひらめきましたね。サシスセソと、料理のサシスセソ、なかなか使わないですけどね、普段。夏休みにおばあちゃんの家にやってきましたが、朝起きると閉じ込められてしまう。なんでこの家の方皆さん閉じ込めちゃうの。部屋にはこんなメモがと。これを食べと。どら焼きですかね。鈴、5個鈴がある。鈴子、リンリン、鈴リン、ゴリン、リンゴ、あ、リンゴリンゴでいきましょう。ありました、リンゴ。さあ、なかなか答えられるようになってきましたね、この数のシリーズ。
さあ次はリンゴの下にメモをつけましたと。ちょっとわからないのでヒント見ます。さあヒントは隅っこにレがありますね。でもスミレちゃんですか。あースミっていう隅っこグラスさんですね。さあ、ではですね次いきますか。3問目、スミレにはこのようなメモがぶら下がっていましたと。肉まんですか。1万円札の肉だから。さあ肉まん美味しいですよね。冬は特に おでんを頼むか肉まん頼むかですけど、肉まんでしたら私なんか普通の肉まんですかね。さあ正解しましたね。肉まんちゃんでしたね。なんか特製肉まんとかも美味しいですよね。肉たっぷりみたいな、豚肉がなんか豪華になってるとか食べたい。さあどういうわけか肉まんにはこのようなメモと。そう、食べ物の中にメモが入っている過程ですからね。さあ SCHAAL、 これは笑顔になる文章だよと。文章、え、スマイルなんちゃらなんちゃらとかですか。ALL ん、なんか向き変えてみたりとかしてもあれですかね。 SCHAAL なんですかね。4文字24 A 文字は6文字。笑顔になる文章、じゃあなんかあれですか、お年玉とか。お年玉あげるよって笑顔になりますけど、お小遣い、お小遣い入らない。なんですかね。小さいつ、カッパエビセンでもないですし、なんですか。 S じゃないんですかこれ。 S って言ってもないですよね。 AAL は春、ちょっとヒント見ますね。さあヒント、笑顔になると A が O になるということで、なるほど、スクールってことですか、学校ですか。SCH で A2 つが O2 つに変わるってことですね。スクールと。ということで学校ですね。いやーもうちょっとでしたね。いやもうちょっとではなかったですけど、頑張れば解けそうだった感じがしますね。スクール、いやよくできてますよね。おばあちゃんちなりに楽しませてくれたのかなと。あーそういうことね、帰省されてたんですね。ナノ君福岡なんですけど、帰省先も福岡、ほとんど近かったんですよ、おばあちゃん家が。ですから旅行したことないんですよね。さあではですね、今回の動画ですね、以上とさせていただきます。他にもゲーム実況をお出ししてますので、よかったらご覧くださいませ。ではご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。